車ぐるっと千葉鉄道の旅号発車をいたします。団体専用列車まもなく発車をいたします。ドアが閉まります。閉まるドアにご注意ください。大変お待たせいたしました。館山でのひとときはいかがでしたでしょうか。あいにくの雨模様でしたが、小休止ゆっくりされたお客様もいらっしゃるのではないでしょうか。一足早く春が訪れる内房エリアでは、1月頃からいちご狩りや花摘みなどが始まり、春を満喫できるスポットが数多くございます。またこの南房総には食の宝庫といわれる郷土料理のなめろうやさんが焼き、クジラ料理などが有名です。先ほど停車いたしました館山では、海の幸、山の幸を余さずに取り入れた館山炙り海鮮丼も有名です。次回この房総の地に足をお運びいただいた際には、これらの魅力ある数々のグルメもぜひお楽しみいただけたら幸いです。次は讃岐町に停車をいたします。讃岐町17時50分の到着です。この先は讃岐町終点千葉の順に停車をしてまいります。それではただいまよりデザートとしてピーナッツアイスをお配りいたします。SNS 等でも話題の、すごく、硬いアイスには及びませんが、味には自信を持ってお届けいたしますので、ご着席のままお待ちください。
か。ご案内いたします。ただいま岩井の駅に停車をしております。行き違いのための停車となっております。ドアは開けませんのでご了承ください。岩井駅の発車は17時23分の発車です。なおお客様にお願いをいたします。本日お客様にお配りさせていただきました記念品の中にアンケート用紙がございます。こちらのご記入のご協力をお願いいたします。なおアンケートの記入をいただいたお客様にはチーバ君と駅長犬のオリジナル柄巾着を差し上げます。アンケートぜひご協力いただければと思います。この後、さぬき町駅発車後にスタッフがアンケート用紙の回収にお邪魔させていただきます。その際にアンケートご協力いただいたお客様、記念品をお渡しさせていただきます。